表してと思わねえのか、お前。そんなんさ、ワイドで AK ない変だと思ってるお前だけだから。ふざけんじゃねえよ。なんで俺だけって決まってんだよ、それはや。誰か言ってんのかよ、他におめえの変なその理論、お前みんなと共有できねえよ、そのバカが。お前のな、そのワイドで AK ない変っていうやつも共有できねえよ、誰とも。できるかもしんねえだろ。じゃあね。それが一番だりいよ。やべえ